浅間川は、江戸時代以前の利根川の流路の一つである。現在の埼玉県羽生市、加祖市を流れていた。当時の流路のうち、上流の羽生市場川また加祖市沢間は、現在の利根川にあたり、沢より下流は、廃川である。浅間川は、利根川の分流の一つで、利根川本流は、羽生市場川またで貝の川と浅間川とへ分かれ、4キロメートル。 下った埼玉県加蘇市半石ではさらに合わせの川を分かち、同志川口に至り再び、浅間川は海の川と合流し、利根川本流となり南に流れ、東京湾へ注いだ。浅間川は川口の上流北東 1km の久岸様、加蘇市ことよりで分岐があり、南西流は川口へ向かったが、北東流は加蘇式位。 久喜市栗橋の権限堂川流頭で渡らせ川に繋がる。両者は、加須市と久喜市との境界を流れ、武蔵国と下宇佐国の当初の国境にあたり、元来は渡らせ川自身の南西流だったという考えもある。元那7年に、メッシ関から 1km 下流の加須市沢から畑まで渡らせ川に繋がって存在していた、文流利根川本流を通す目的で、 直線上に改めるように改作し、同時に浅間川は、さまで分岐する、南西流が締め切られた。その後、浅間川は、天保九年に、沢で流頭が締め切られ、廃川となった。ありがとうございます。